チャンネルのバッチリクイズ。What's up? Welcome to 銀チャンネル。はい、ということで、今回はですね、サムネとタイトルにある通り、レベル5ね、レイドジャパンのレベル5、これの僕なりの、僕愛用してきて、愛用した人間の感想、これをね、ちょっと言っていこうと思います。なんでかっていうとですね、発売当初で、すぐにインプレをしてる人たちってたくさんいると思うんですよ。ただ、発売してすぐにインプレしないと、やはりその時事ネタだから、初めて使ってみたっていう動画ではですね、絶対にわからない部分っていうのが、使い込んでるうちに出てくるものだと、思うんですよ。もっと言うと、ワームとかでも、その時全く釣れなかったけど、実際にね、魚を釣ってみると、身切れがしやすかったとかね、すごくワームが飛んでいきやすかった、身持ちが悪いとかね、そういうのは最初の、実調インプレッション、ね、使ってみたっていう時に、釣れなかったらわからないものだと。いうことで、長年愛用してきた人にしかわからない部分だったり、長年愛用してきたからこそ、詳しいレビューっていうところを言えるんじゃないかなと。で、それを聞いて、今後ね、初めてレベル5を、買ってみようか迷ってる人たちとかのために、役に立てればなと思ってこの動画を企画いたしました。画面を手元のカメラにしてやっていきましょう。はい、じゃあ、レベル5のね、僕の絵の感想とかっていうのをここにザラッとまとめました。まずデータですね、 54mm っていうコンパクトサイズです。で、こちらエバーグリーンのブザービーターという、バイブレーションなんですけども、こちらと比べても比較的サイズがすごくコンパクトですよね。はい、バイブレーションの中ではかなり小さめなんじゃないかなと思いました。で、小さめであるんですけれども、11g、8分の3オンスあります。で、1650円プラス税なので、まあ、1800円あたりだったかと思います。はい。僕の感想としてはですね、この 54mm っていう、他のバイブレーションよりもね、コンパクトなのにしては、すごく飛距離が抜群に出ると。で、コンパクトだからこそ、その、風にも強いんですよね。風の抵抗を受けにくいっていったところで、向かい風にもすごく強い印象です。で、まあ、飛距離抜群とは書いてますけども、あくまでもこれは 54mm のバイブレーションにしてはというだけの話であって、正直言って、まあ、他のバイブレーション、いろいろ投げてきましたけども、他のバイブレーションとこう、明確に飛距離が違ってすごく出る方かって言われたら、そうでもないです。で、このサイズで出る飛距離とあんまり変わらないぐらいの飛距離を 54mm っていうね、小さくなってるのに出せるっていうところで抜群っていう表現にしています。で、メーカーさんが歌っているボトムで立つというやつですね。こういう風に、レベル5シリーズはボトムで立つと言われていますが、実際のところどうなのかっていうと、実際にボトムで立ちます。はい。実際にボトムで、こう、リフターのホールするときにも、ブルブルって、ストンと落ちてまた立って、で、またブルブルって言って、そこで立ってってするんで、一回倒れ込んで、起き上がってブルブルっていうね、この起き上がるっていうワンクッションを省くことができるんで、非常に、リフターフォールの時にレスポンスよく動いてくれるっていう印象はあります。またその、立っていることによって、まあこう見たらわかるかな。ここがね、ボトムだとしたら、こういう風にボトムで立つじゃないですか。立つことによって、後ろのね、フックがこう地面からちょっと浮くんですよ。それによって、まあ根掛かり、ボトムで立たせてる時の根掛かりっていうのは減ってるイメージです。で、次ですね、サイレンス、ノーマル、カウンターね。ノーマル、サイレンス、カウンターっていう音の3つのタイプがあるということで、まあ、水質だったり、まあ、そういったフィールドのコンディションとか、ブラックバスのコンディション、プレッシャーがきつい時とか、低活性時にはサイレンス、水が濁っているよとか、すごく魚を引きつけたいよ、強くアピールしたいよっていう時にはカウンター。で、水質もね、普通だし、規模的にも普通だとかっていう、ノーマルコンディションの場合は、ノーマルっていう風に使い分けができるっていうのは非常に魅力じゃないかなと思ってます。全体的なバランスがいいとありますけども、これはですね、早く巻いても動くし、遅く巻いても動くし、普通に巻いてもいい動きするし、リフト&フォールの時にも、すごくレスポンスよく動いてくれるしっていうので、どんな使い方をしても基本的にバランスがいいという、基本的に動いてくれるっていう意味でのバランスがいいですね。針と糸が引っかかりにくいってあるんですけども、これリフト&フォールの時のやつですね。リフト&フォールの時に、従来のバイブレーションとかメタルバイブってリフトして、フォールする時になんかこう、ビラってなって、針がね、暴れて、こう、糸に引っかかって、次の動き出しで、もう動かなくなるみたいなことがあるんですけど、
これレベル5はあの立つからっていうのもあるんですけど、こうギラってなかなかなりにくい印象ですね。それによってあのリフトアンドホールの時に俗に言うエビっていうやつなんですけど、糸と針がね絡まりにくいっていう印象です。で、針はね、これレザーは全部入れるんですけど、テフロン加工っていうのが施されてるんで、基本的に貫通力は全部いいと思います。レベル5だけじゃないですね。ただ、まあ、これに関してはもう、大手メーカーであれば、大体のところがね、流儀のフックを搭載していたりするんで、もう、レベル5がどうのっていうよりかは、もう基本的に当たり前のことだと僕は思ってます。貫通力。アピール力や動きは弱めとあるんですが、すごくですね、バイブレーションに比べて、特にこのブザービーターなんかと比べると一目瞭然なんですけども、非常に動きがね、タイトです。プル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 といった感じ。このブザービーターが、なんかこう、ブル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 っていうのに対して、これはプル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 ってすごく弱々しい動きなんですよね。どっちかっていうと。なので、早く巻いても破断しにくいとか、そういった反面あるんですが、非常に弱々しいので、魚を引きつける力もないし、あと後々出てくるこのウィード等が引っかかると動かないっていうね。大きく動くことができないので、馬力がないっていうか、そのせいでリフトアンドフォールとか巻いててもそうですけど、なんかこう水草とかゴミをちょっと拾うと、ちょっと針にかかっただけで動かなくなるんですよ。手元に振動も伝わらなくなる。だから、非常にね、なんか、ここですね。遠距離で振動が伝わらない。フロロの場合って書いてますけど、こういった感じで遠くに投げたりとか、深いところでリフトアンドフォールをするときとか、あと、そういったゴミとかがちょっと引っかかったりすると、もう手元に振動が伝わってこなくなる。ちゃんと動いてるのかわからなくなる。で、ウィードとかゴミを拾ってる場合はほとんど動いてません。で、さっき言ったみたいに、なんとか、ウィードとかなんとかが引っかかっていなくても、遠かったりとか、深かったりすると、もうブルブルが手元に伝わってこないので、ちゃんと泳いでるのがちょっと不安になるということが、多々あります。それぐらいアピール力弱くて動きも弱いです。次ですね、1.5 メートル、2メートルラインが、快適に引ける 2.5 メートルですかね。はい。まあ、これはミディアムリトリーブ。普通に、早巻きでも遅巻きでもない巻き加減で巻いてあげると 1.5 メーターから2メートルラインが、快適に引ける印象です。あんまり激浅シャローをこう攻めていけるバイブレーションではないですね。言うほどそのシャローを軽快に引けるとは、プロの方たちは言ってますが、実際のところそのすごく減衰者の池とかで巻いてみるとボトム結構ゴチゴチ打ちます。なので普通にビードとか拾ってきちゃいますね。だからまあ、だいたい 1.5 メーターから2メートルラインぐらいが一番軽快に引けるんじゃないかなと。早く巻いても多分1メートルちょい上ぐらいですよ。だから70センチとかそういった浅いシャローとかはちょっと不向きじゃないかなっていう印象ですね。書いてますね。浅すぎる場所は向かないと。トタ巻きの場合ですね。はい。なので、浅すぎる場所っていうところでは、まあ、リフトアンドフォールだったら別に問題ないんじゃないかなと。ゴミも何も沈殿していなければね。で、さっき言ったその遠距離で振動が伝わらないっていうところも、フロの場合ですので、これ PE とかに変えると、もしかしたら分かりやすくなるのかもしれないですね。はい。深すぎる場所の不向き、さっき言いましたね。レンジキープ力が高い。これはですね、早く巻いても、遅く巻いても、ゆっくり巻いても、一度そのレンジで泳ぎ始めると、大体そのレンジをね、引いてきやすいです。普通バイブレーションでこう、ビューンって投げたら、こういう風な半円を描いて、ね、半円を描いて、こう、手元に返ってくるんですが、このバイブレーションね、投げて、まあ、早く巻くならバーっと、ゆっくり巻くならちょっと下のレンジをバーっといった感じで、半円というよりかは結構、真横に近い形で泳いできて、足元で上に上がってくるっていうイメージの泳ぎをしてくるんで、レンジのキープ力が高いんじゃないかなって思ってます。はい。で、次ですね。根掛かりはしやすいですね。メーカーの人たちは根掛かりがしにくいと言ってますが、リフトアンドフォールの時はね、確かにこうやって立つから根掛かりはしにくいんですけど、巻く時に、メーカーさんが立ってる水平姿勢で巻いてこれるよと言ったところですね。普通のバイブレーションってこうやって泳ぐんですよ。ここで水を受けて、こう、ブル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 って、こういう風に泳いでくるんですよ。でもこれって、一方で、例えばこう、木の枝とかが入ってると、ブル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 で、頭が針よりも先に当たってくれるんで、かわしてくれるんですよね。でも、これ、水平姿勢であればあるほど、針が真下にこう向いてる状態なんで、こういう感じで、針がカツッと引っかかってしまうといった感じ。そういったイメージですね。だから巻いて使ってる時にはね、物拾いやすかったりします、結構。なんで、水平姿勢が逆に根掛かりの原因になるっていう場合も結構多かったっていう印象ですね。特に巻きでは。なので、絶対レイダウンとか、スタンプとかがあるようなところでは絶対に負けないです。そんなことしたら 100% 根掛かります。はい。
で、使っていった中での快適な卓なんですけど、6フィート10インチ以上の M クラスから H。で、H の場合は僕レイドジャパンのね、マキシマム、グラディエーターマキシマムの GX-70HCST っていう、ソリッドティップっていうのが入ってるね、ティップが非常に繊細だよっていう H があるんですよ。それを使ってます。だから H でもそのソリッドティップとか、ティップがすごく柔らかいよみたいな、繊細だよとか、巻きと相性がいいよみたいな、H のロットだったらいいんですけど、基本的には M、MH じゃないかなと。6フィート10インチ以上のね。はい。であれば、まあ、巻いていっても、M であれば、弾かないし、なかなかね、軽快にも投げれます。6フィート10インチあれば、リフトアンドホールも十分に、高さを生み出せますので、6フィート10インチ以上が、一番望ましいかなという印象です。で、ハイギア以上のリールですね。これは早巻きをする際にも、ゆっくり巻くにも、遅く巻くにもね、普通に巻くにも、ハイギア、エクストラハイギアにするとちょっと遅巻きがしんどくなるんで、ハイギアぐらいが一番ちょうどいいかなっていう印象でした。で、あと飛距離が出るリール、まあ、アンタレスとか、メタニウムとか、あっち系が結構、バイブレーションって遠くに飛ばしてなんぼのところあるんで、そういったイメージですね。まあ、これは別にレベル5に限らずどのバイブレーションも言えることだと思うんですけども。で、次に、糸ですけども、ラインは12ポンドから14ポンド、これフローラでもナイロンでもどっちでもいいと思います。正直。12ポンドから14ポンド。で、PE の場合は 0.8 から15っていったところを使えば、一番軽快に投げれるし、操作感も全然、問題ないっていった印象ですね。で、使い方としてはやっぱり早巻き、遅巻き、普通巻き、リフトアンドホール、まあさっき言った通りはね、バランスがすごくいいので、基本的にバイブレーションでよく使われるこのね、使い方で使ってあげれば問題なく、釣れるんじゃないかなと思ってます。で、あと、ちょっと一個言い忘れました。値段ですね。高いです。まあ、普通の他のバイブレーションとか見ても、やっぱり1600円とか、1500円台のところが多い中で、やっぱり1800円というのは結構高いんじゃないかなと。で、さっき言った通り、ただ巻きをしていると、平行姿勢が逆にあだとなって引っかかりやすかったりするっていうのがあったんで、やっぱりロストしやすかったりする面もね、あったりするんで、1800円をね、ロストしやすい、状態っていうのは、やっぱりちょっとコスパ的にもね、痛いんじゃないかなと。ただ、基本的にバイブレーションっていうのは、ストラクチャーがあるところに投げるものではないので、減衰してストラクチャーが全然なくなったような場所で投げ込んで、使ってあげると別に根掛かりとかはしないんで、その辺のコスパみたいなところは気にはならないかなと。ただ、やっぱり他のバイブレーションと比べると値段は高いです。はい、いかがだったでしょうか。結構ね、忖度なく、結構っていうかもう、がっつり、忖度なく、レビューした形になります。もう本当に悪いところは悪い、いいところはいい、こういったところがあったよっていうところをね、正直にお伝えしていって、まあ、僕のこの動画をね参考にして、レベル5ね持ってない人、買ってみようかなと思う人は買ってみてください。結構ね、そんなくなくズバズバ言ってるんで、うーんって思う人もね、寝掛かりしやすいのか、うーんとかってね思う人もいるとは思うんですけども、基本的にバイブレーションって寝掛かりしやすいですからね。総合的に見て、僕の中でバイブレーションの中ではですね、レベル5かなり使い込んでるし、すごく大好きで使ってます。使っていってよく釣れるし、特に玄関機、ね、寒い時期とか、活性が悪いとかプレッシャーがきついとかっていう時にはね、他のバイブレーションよりも釣れる印象があります。先ほど言ったようにアクションがね弱い、タイトなんで、逆に言うと魚を呼び寄せる力はないと言いましたけども、逆に言うとね食わせ力はいいんですよ。だから他のバイブレーションよりも暴れない分ね、アピールが弱い分、魚が口を使ってくれる、投げて釣れなくてもレベル5を投げると釣れるみたいなシチュエーションも僕は経験しています。なので非常に釣れるバイブレーションではある一面、やはりデメリットという呼べるべきところもやっぱりあるので、そこを相談して、自分の中でジャッジして、買う人は買う、買わない人は買わないといった感じで、今後ねこの動画を見て、参考にしてみてください。評価がね、良ければ、今後もこのシリーズね、他のルアーとかワームとか、僕が使い込んでいったものをね、やっていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは今回はレベル5でした。ありがとうございました。